平気だよ。すげえ入ってる。平気だよ。平気。大丈夫だよ。なんかあんの感じるのなんか感じるっていうか顔が汚ねえな、お前。よいしょ。ちょっと、顔が来てる。よし。よし。メアリーがすげえな、お前。体でなじっちゃったよ。いいか。まあな。帰ったら顔拭いてやる。よし、じゃあ行こう。行くよ。